桜湾かテレビニュース。皆さんおはようございます。この度枚方の市長選挙に立候補いたしました難波秀也でございます。今いろいろな方からご声援をいただきました。政治家は誰のために何のために仕事をするのか、私はこの今ご挨拶いただきました前池田市長の倉田薫塾長から勉強塾でそのことを徹底的に叩き込まれます。政治家は当たり前のことですが市民のために政治をする、そして市民の幸福のために政治をする。しかしこれが今できていますでしょうか。市民に目線を合わせ市民のために仕事をする、これが政治家の仕事であると思っております。また今日は東京から今ご挨拶いただきました、ありがとうございます。元衆議院議員のやる気元気岩木先生にわざわざお越しいただきましてご声援いただきました。この1週間私はこのやる気元気岩木のキャッチフレーズを頂戴しました。やる気元気ナンバー、この1週間はこのスローガンを掲げて選挙戦を戦っていきたいと思っております。先ほど選管の届け出が終わりまして、ポスターの番号はナンバーワンをいただきました。1番目のポスターをいただきました。もうすでに町中にそのポスターが貼り出されております。今の枚方市、私はちょっと元気がないんじゃないか、この町をどうしていくのか、元気のある、活気のある、そして夢のある、このような町に変えていきたい。今の枚方市財政状況を見てみましても非常にいいような宣伝をされておりますが、借金は1000億円あります。この枚方市1000億円の借金を抱えておる財政状況、1日に利息だけで380万円の支払いが発生しております。皆さん市民の方はご存じないかと思いますが、こういった状況、枚方の財政はプロの会計を見れる人に入ってもらってしっかりとこの税金の使い道、これを考えながら財政を立て直し、お金のいるところには使う、無駄なところはカットする、このメリハリをつけたお金の使い方、税金というのは市民の皆さんからお預かりしている金です。これを軽々にあっちこっちにばらまいて使うことはなりません。そういう田中に先ほども車で回ってきましたけれども、氷ヶ丘地区に今作られようとしている美術館の問題、この美術館木を切り倒して環境を破壊する、また市民の憩いの場である公園を奪ってしまう、そういう問題もありますが、年間の維持費が5000万円6000万円かかると言われております。この維持費30年間払い続けなければなりません。これは全て税金です。この年間にかかるお金を国家予算に当てはめてみますと、なんと少なく見積もっても500億円の支出に当たるわけです。枚方市にとってものすごい大きな負担であります。あの新国立劇場、新国立競技場、あの国立競技場でも年間の維持費は20億円と言われております。それがこの美術館の負担、国に当てはめてみれば500億円、これは途方もない負担になります。このように税金の使い道、これはしっかりと
見極めてやっていかなければなりません。さてこの枚方の視聴者、これも私が物心ついた頃から全く変わっておりません。単に墓物を作れと言っておるんではありません。この視聴者もいろんな工夫をしながら、他府県の行政では税金を使わずに視聴者を立派なものを建て、そして役所の職員がしっかりと仕事ができる、今市役所行ってください、とても仕事ができる環境ではない。これでは市民のサービスをしようと思ってもなかなかできません。また市民の方がいろいろな届出やそういうものをやりに行こうとしたときに、場所がいろんなところに散逸していて、どこへ行ったらいいのか、そういう問題も抱えております。おかげさまと言いましょうか、枚方は今のところ何も変わっていない、何も手がつけられていない、ないない尽くし。これは逆に言えばやることがいっぱいあるということ、やりたいことはいっぱいあります。ないない尽くし、いいことは何もない。このままではこの枚方市は沈没してしまいます。何もやらない、この姿勢、8年間何も変わらなかったこの姿勢、いい街に変えていく、美しい街に変えていく、そして全国に発信していく、このような思いで私はこの枚方の街をプロデュースしていきたい、このように思っております。そしてこの枚方を夢のある街に変えて、全国に、そして世界に発信していく、日本全国の人にこの枚方市を知ってもらう、そのような気持ちで今回この枚方市長選挙に立候補したわけでございます。いろいろなこれまでの経験を生かしまして、この街を絶対に夢のある街に変えてみせます。プロは実績を残すことがプロの仕事でございます。必ず成果を出します。どうかこの枚方市長選挙、1週間の戦いが今日始まりましたけれども、何卒この自民党枚方支部推薦いただきました難波秀也に、この清き一票を預けていただきまして、ぜひとも私にこの仕事をさせていただきたい、このように思っております。必ずこの街を変えてみせます。何卒よろしくお願いいたします。ありがとうございました。ありがとうございます。